仕事ができる一年目と空回りする人の決定的な違いとは、結果を出すための新人力の極意。同期はもう大きなプロジェクトに関わっているのに、自分はこび取りばっかり。毎日一生懸命働いてるはずなのに、なぜか上司に叱られてしまう。新入社員として働き始めると、理想と現実のギャップに戸惑い、焦りを感じる瞬間が誰にでもあるものです。実は1年目からあいつは仕事ができると評価され、結果を出せる人にはある共通した力が備わっています。それはプログラミングや語学といった専門スキルではありません。その正体こそが本書のテーマである新人力です。この記事では数千人の新人を育成してきた専門家の知見に基づき、あなたを職場に欠かせない人材へと変える具体的な仕事術を徹底解説します。この記事を読み終える頃には、明日会社に行くのが少し楽しみになり、目の前の仕事への向き合い方が劇的に変わっていくはずです。第一、新人力とは何か。能力よりも大切な選ばれる理由。結論。仕事の成果は周囲との絆の数で決まる。結論からお伝えします。新人力とは一言で言えば周囲から君と一緒に働きたいと思われる力のことです。なぜ一年目においてスキルよりも好かれることや絆がそれほど重要なのでしょうか。それは入社一年目の社員はビジネススキルという武器が実質的にゼロの状態だからです。知識も経験もない状態で自分一人で出せる成果には限界があります。だからこそ周囲の先輩や上司の協力をいかに引き出し、円滑な人間関係を築けるのがあなたの成果に直結するのです。理由、特別な才能は必要ない。自分には秀でた才能がないからと卑下する必要はありません。新人力は天性のカリスマ性や高い知能指数を求めるものではないからです。むしろ挨拶、掃除、機嫌を守るといった当たり前のことを誰にも負けないレベルでやりきることで養われます。この当たり前の積み重ねが周囲からの信頼貯金となり、やがて君にこの仕事を任せたいというチャンスにつながっていくのです。第2、今日から変わる結果を出す人が実践する3つの具体策。結果を出す新人になるために明日からすぐに実践できる3つのアクションを深掘りします。1、報告、連絡、相談を 5W1H で再定義する。結論。ほうれん草の質は情報の具体性と頻度で決まります。理由。女子が最も嫌うのは状況が見えないことです。順調です。進んでいます。といった曖昧な報告は女子に余計な不安を与えてしまいます。
不安な女子はあなたを細かく管理しようとし、結果としてあなたの自由度が下がります。具体例。例えば、資料作成の進捗を報告する場合、以下のように伝えてみてください。NG 例。例の資料、だいたい終わりました。OK の例。A 社向けの提案資料ですが、現在7割程度完成しています。What? How much? 本日16時までには一度ドラフトを送りできますが、内容を確認いただけますか？ When? このように 5W1H を意識し、具体的な数字や期限を盛り込むだけで、女子の安心感は格段に高まります。丸2、15分前行動が心の余裕と信頼の貯金を作る。結論。始業時間の15分から30分前に席に着くことは、新人にとって最強の生存戦略です。理由。朝の静かな時間は誰にも邪魔されずに一日の計画を立て、前日の疑問を解消するゴールデンタイムだからです。また、始業ギリギリに駆け込む人は脳が焦りモードになっており、午前中の生産性が著しく低下します。具体例、想像してみてください。A さんの場合、始業2分前に到着、PC を立ち上げ、息を切らしながらメールをチェック。最初の仕事に取り掛かるのが開始15分後。B さんの場合、始業20分前に到着、コーヒーを飲みながら今日のタスクを整理。不明点をあらかじめ調べ、始業のタイムと同時に重要業務をスタート。上司がどちらに責任ある仕事を任せたいのか明白です。この時間の余裕がミスを防ぎ、落ち着いた対応を生み、周囲からの信頼とつながるのです。3、雑用こそ論理的思考を鍛える最高のトレーニング。結論、コピ取りや会議の準備といった雑用を単なる作業と考えてはいけません。理由、雑用には仕事の基本である相手の意図を汲み取る、次の予測をするというプロセスが凝縮されているからです。具体例。例えば、10人分の会議資料のコピーを頼まれたとき、あなたはどう動きますか？作業としてやる人。言われた通りに10部コピーをして渡す。途中でホチキスが切れても補充せずにそのままにする。新人力がある人。左上をホチキス止めした方が読みやすいだろうと判断する。グラフがあるから白黒よりカラーの方が伝わるかと女子に確認する。会議室の机に参加者が座った瞬間に手に取れる向きで並べておく。このようにこの資料を使う人は次に何をしたいかを先回りして考える癖をつけることが論理的思考、ロジカルシンキングを鍛える実践訓練になるのです。第3、深掘りさらに一歩先へ。
仮説を持って質問する技術。わからないことは何でも聞いてねと上司に言われても、何をどう聞けばいいか迷うことはありませんか？結論。質問するときは必ず自分なりの仮説、考えをセットにしてください。具体例、NG の例、これどうすればいいですか？ OK の例、この件ですが、私は A 案の方が顧客のメリットが大きいと考えました。ただ、コスト面で懸念があります。課長はどちらの方向性が望ましいと思われますか？このように私はこう考えますが、合っていますかという聞き方をすることで、上司は、ちゃんと自分で考えているなと評価します。また、答えだけを教われるよりも、自分の考えとのズレが明確になるため、学びのスピードが3倍速くなります。第4、結果を出せない人が陥る3つの NG 行動。頑張っているのに空回りしてしまう人は、無意識のうちに次のような信頼を削る行動をとっているかもしれません。1、自分のやり方にこだわり、フィードバックを拒む。1年目の最大の武器は、素直さです。プロのスポーツ選手でも、まずはコーチの教えフォームを徹底的に真似ることから始めます。自分のやり方でやりたいというプライドは成長を阻害するブレーキにしかなりません。まずは教えられた型を徹底的に守り、指摘されたことは即座に修正する柔軟性を持ちましょう。2、メールの返信を後回しにする。メールの返答に時間がかかる人は、それだけで仕事が遅い、優先順位がつけられないというレッテルを貼られがちです。メールチェックは1時間以内に行うという自分なりのルールを決めましょう。もし回答に時間がかかる内容であれば、確認して本日18時までにご連絡しますと、一時返信するだけで相手の不安は 100% 解消されます。3、指示待ち人間になり、思考を停止させる。何をすればいいかわからないから待つのではなく、自分にできる小さなことを見つけましょう。共有スペースの備品補充、散らかったディスク周りの整理、過去の案件資料の整理。できることは無限にあります。何か手伝えることはありますかという一言が言えるかどうかで1年後の立ち位置は大きく変わります。第5、トラブル対応。ミスをした時こそ新人力の進化が問われる。仕事にミスはつきものです。しかしその後の対応で信頼を失う人と逆に信頼を深める人に分かれます。結論。ミスをしたら1秒でも早く言い訳抜きで報告をしてください。理由。ミスを隠したり、自分一人でリカバーしようとすると、問題は巨大化して取り返しのつかない時代になりがちだからです。具体例。申し訳ありません。私の確認不足で発送伝票の住所を間違えてしまいました。
すでに配送業者に連絡を取り、止める手配を始めています。この後の対応について指示をいただけますでしょうか。このように謝罪プラス現状プラス応急処置のセットで伝えられる新人は、上司から見て管理しやすいイコールリスクが低い部下となり、結果としてより難易度の高い面白い仕事を任せてもらえるようになります。まとめ。あなたの1年目は一生のギャラリーの土台になる。いかがでしたでしょうか。新人力を身につけることは決して難しい魔法ではありません。相手に安心感を与える具体的なほうれん草を行う。時間に余裕を持ち、自らのコンディションを整える。どんな小さな仕事にも相手への気遣いを込める。これらの積み重ねがあなたという人間の市場価値を高め、将来どのようなキャリアを歩むにせよ、揺るぎない土台となります。アクションプラン。明日からこれだけは実行しよう。明日の朝、いつもより15分だけ早く席に着く。挨拶は自分から相手の目を見て明るい声で行う。指示を受けたら、いつまでに何を必ずメモをし復唱する。最初から完璧を目指す必要はありません。昨日より今日、今日より明日、ほんの少し新人力を意識するだけで、あなたの仕事の景色は確実に輝き始めます。エースライターとしてあなたの飛躍を心から応援しています。